終電の時間から始発の時間まで歩き続けたら何キロ移動できるのかっていうのを検証していきます。スタート地点は神戸三宮駅です。では歩いていきます。普段は引きこもってるので5キロぐらいでも足が痛すぎて限界だったんですけど、正確な結果が知りたいので、もちろんね、休憩は1回もしませんでした。はい、そしてね、歩き続けて大阪に入って、そしてついに始発の時間がやってきました。でもね、歩くのに夢中でね、30分ぐらいちょっと過ぎちゃいました。すいません。ということでね、結果を見ていきましょう。はい、検証結果はですね、移動した距離は約28キロで、歩いた歩数は37,536歩でした。